はい、おはようございます。浩平です。今日はですね、チキンカツを作りながら、僕が、15年やっている転売、瀬取り、物販について、質問が来ているのを、お答えしたいと思います。はい、今日は料理の工程がちょっと長いもので、どこまでうまくちょっと説明できるかわからないんですけれども、できるだけ多くの、来ている質問にですね、お答えしてみたいと思います。まずですね、どんなものを使うかというと、今日はチキンと、人参、キャロットを用意しました。なんで人参用意してるかというと、このチキンの量がちょっと少なかったんですね。で、ちょっと寂しいもので、人参を用意したわけです。で、小麦粉と溶いた卵ですね。これちょっと水入れます、少し。なんで水入れるかというと、なんかくっつきやすいっていうのを聞いたんで、ちょっと入れました。で、これパン粉。パン粉ですね。では行きたいと思います。まずですね、ちょっと軽く塩コショウをかけて、いくと。これに、小麦粉を乗せると。パッパッと。はい。ちょっと先にこれ揚げて、揚げたいんで、こんな感じですね。まあ、あくまでこれは僕の、何回も過去作ってるんですけども、このやり方が正しいのかわかりませんけど、まあ、多くの人はこのやり方でやっているんじゃないかなと思います。で、これに、卵をつけるわけですね。はい。なんか小麦粉をつける理由は、なんかうまさを、なんか逃がさないか、なんかそんな理由らしいんですよ。うん。で、卵をつけるのは、なんかパン粉がくっつきやすくなるっていうことみたいですね。僕の動画はですね、普通のデジタルカメラを使ってまして、まあ、いつも一発撮りなんですね。で、編集ソフトがないんで、後で動画をくっつけたりとかそういうことができないんですよ。一度、録画ボタンを押すともう取り切るしかないっていうことで、失敗はできない感じなんですね。今日は卵、2個使ってみました。はい。ちょっと多すぎたかもしれません。はい。で、パン粉をこう乗せていくわけですね。この皿何を使ってるかっていうと、レストランで、持ち帰りで、レストランでもらってきた皿あるんですけれども、これを、洗って残してあるんですね。で、こういう時に、利用すると。で、あとはもう捨てるだけなんで、これ結構後で洗いにくかったりするんですよ。小麦粉のついた皿とかって。で、こういうレストランでもらってきた皿、持ち帰りに戻ってきた皿なんかを利用して、やってるわけですね。もうちょっと、パン粉を付け足しましょうかね。僕の動画はですね、この、使ってるカメラは、10分、12、3分を超えるとなぜか動画が2つに分かれちゃうんですね。んで、動画2つに分かれたら、僕は編集ソフト使ってないんで、繋げることができないんですね。2つ分けてやるしかないんで、2つ分けて載せるしかないんで、で、それはめんどくさいなと思って。で、なるべく、そういった意味でも12、3分以内で終わるように、いつも、ちょっと焦っているわけです。10分ぐらい経つと結構いつも焦っている感じです。まあ普段は人参使わないんですけれども、人参も今日はこんな感じでちょっと適当に入れてみます。ここはそんな重要じゃ、自分にとって重要じゃないんで、はい。もうちょっと時間がどんどん経ってますね。できれば食べるところまで取りたいんですけれども、と思っているんですけど、とりあえず焼きます。はい。で、これでですね、ジューッと音が鳴る感じぐらいまでなったら、これを入れるという感じですね。今もこれ温めてあるんで、まずい。ちょっとこっちの方火力が弱いんで、こっちに行きます。はい。ちょっと、あんまり音が鳴らないんで、心配なんですけども、いつもジューって音が鳴るんですよ。ちょっと人参はもう結構適当な感じになりました。はい。で、今どんな風になってるかっていうと、こんな感じですね。音聞こえますかね。はい。でですね、ちょっとだいぶ遅くなったんですけれども、僕のやっている、物販、瀬取りのサイトはこの4つになるんですね。はい。前の動画でも説明しているんですけれども、僕がやっているのはこの Amazon、eBay、メルカリ、ポッシュマークっていう、サイトを利用して、お金を、まあ、稼いでいるわけです。初心者の方、最初何使ったら、どれがおすすめですかっていう質問あったんですけれども、まあ、もちろん eBay とか Amazon、絶対使った方がいいと思うんですよ。でも、
ちょっといろいろポリシーとかがあって、載せるのが難しかったりするかもしれません。で、そういう時は、まあこれは、メルカリとポッシュマーク、初心者の方にはおすすめしています。ものすごい簡単に出品できるんですよ。ほんと一瞬で、一瞬ってことはないですけれども、載せる項目が少ないんで、この2つは割と簡単に載せれます。で、このポッシュマークっていうのは、アパレル中心のサイトで、女性向けです。男性のものも売っているんですけれども、男性のものはちょっと売りにくい感じがあります。この2つは今のところ出品料が無料なんで、利用していただければなと思います。で、メルカリは、日本の人は日本のメルカリしか利用できませんし、アメリカの住んでる人はアメリカのメルカリしか、ちなみに利用できません。で、このポッシュマークも、アメリカのみですね。次の質問で、まず何を売っていいかわからないっていうことなんですけれども、まあ確かにいきなり初めてどんなものを売っていいかちょっとわかりにくかったりするかもしれません。ほんで僕が最初にとりあえずやってみるおすすめなのは、とりあえず家の不用品とかですね、使ってないものを一度出品されてみてはいかがかなと思うわけです。まずやったことない人をですね、まあリサーチとかも難しかったりするかもしれません。ですんで、まあ家のまずいらないものとかを出していただければなと、出品してもらえればなと思うわけです。この辺暑くて、だんだん汗かいてきました。ちょっとお見せしましょうかね。はい、こんな感じです。音聞こえますでしょうか。はい。ちょっと時間が、喋るところまで行きたいんですけれども、インターネットで、まあもちろん探す、ネットでも商品探してもいいと思いますし、そういう時ですね、で、複数のものを安くで仕入れたい時、買いたい時っていうのは、こういったワード、ロットとかバルク、ホールセールですね、こういう文字を入れると、複数で出品されているものを、安くで探したりすることもできます。まあ便利かなと思います。はい。これが、ロット、バルク、ホールセールっていうのがよく出てくる言葉ですね。油はあんまり入れてないんですね。ちょっとケチ臭いんで。ほんでですね、今この時期、今その消費者の傾向っていうのがものすごい変わってるんですよね。もうできるだけお金を使わないでおこうっていう感じで。で、家の中でできるものっていうのに結構、皆さん、考えられている人が多いと。家の中で、何かできるものにお金を使いたいということで、例えば僕なんかはここ最近、こういった、筋トレのグッズなんかが、よく売れていますね。はい。もともと在庫結構持っていたんですけれども、もう在庫持ってたの全部売れちゃいました、筋トレ関係は。やっぱその家からなかなか出れないっていうことで、その家でできる筋トレ用品ですね。やっぱそういったものは需要あるのかなと思うわけです。はい。食べ物系ですと、メルカリはちょっと今規制が食べ物関係厳しいんですけれども、eBay なんかは、ラーメン関係とか、自分の周りで、ラーメン関係売ってる人います。んで、今流行りでは、韓国系のラーメン、カップラーメン、コリアン系のラーメンが、スパイシー系はアメリカ人にとても人気らしいです。はい。もしこういうの、ラーメンとか種類まとめて売られたりするといいかもしれませんね。はい。で、あとゲームとか、楽器が今結構投げ売りされてるっていうのを聞いたんですよ。今、安くで買って、後で売られるとかいう人もいるみたいです。はい。ではですね、ちょっと一つ食べてみたいと思います。ちっちゃいのがあるんで、これできたんで、これにちょっとソースをかけて、はい。美味しいです。はい。で、これ、人参ですね。人参はまだちょっと硬いですけど、お芋みたいで美味しいです。はい。今日ちょっと駆け足になったんですけれども、僕は、チキンカツを作りながら、僕のやっている物販とちょっと質問に少しですけれども、お答えしました。またアメリカの情報とかをですね、随時発信していきたいと思いますんで、よろしくお願いします。はい。では今日は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。